どうも皆さんこんにちは、キヨキヨです。ゴエモンジャパン、こちらの、説明欄を見てもらえば分かる通り、タウンホール10オンリー、タウンホール10以上のクランですね。ゴエモンジャパン新規加入条件タウンホール10、レゴ壁10割以上、ヒーロー計40以上。このクランはロビーというアプリをインストールしていただきます。タウンホール9の方はゴエモンセカンドへ GO ということで、ゴエモンジャパン今現在、まあ紅白戦が終わって皆さん帰ってきたんですけれども、ゴエモンジャパンタウンホール10クランになります。ですね、タウンホール11が発表されて、タウンホール11が来年になるか今今月になるか分かんないですけれども、このタイミングでタウンホール10クランになりたいと思います。前々からどうしようか悩んでいて、ここで踏み切りました。じゃあですね、キヨキヨと僕ね、キヨキヨさんのゴエモンジャパンに入りたくて、俺はずっとクラクラやってたのに、なんでタウンホール10なんだよという方のために、ゴエモンセカンド神への挑戦その最前線、ゴエモンジャパン、こちらのね、タウンホール9の方は、こちらの入隊条件となります。こちらはですね、タウンホール9のクランになるんですけれども、もういつも通りですね、こちら前々から、いらっしゃったゴエモンジャパンのメンバーでございます。もうゴエモンジャパンのタウンホール9のですね、レベルっていうのは本当に僕自身も高いと思っておりますので、こちらゴエモンセカンドからゴエモンジャパンの昇格っていうんですかね、タウンホール10に着工したという方は、すぐ受け入れるようにしております。ゴエモンジャパンの新規入隊条件をクリアしていればすぐに上に上がることができます。ゴエモンセカンドはですね、まずなんかサブクラン、なんか脇役、ゴエモンの脇役みたいな感じではありません。一つのクランとしてゴエモンセカンドですね、ゴエモンセカンド、こちらの方もよろしくお願いいたします。キヨキヨと私、僕、ね、俺、タウンホール8なんだけど、タウンホール7なんだけど、という方、今現在はですね、クランをこうして作っていることはありませんが、いずれ作るかもしれません。ゴエモンセカンド。まずはですね、ゴエモンセカンドタウンホール9の方、そしてタウンホール10、ゴエモンジャパン。皆さん、よろしくお願いいたします。ぜひとも、僕たちと全開目指しましょう。